あげるか。アジとタチと。開けるよ。そう。これやつが止まってる。返してこれが用意しよゴミだなこれ。せーの。裏もないもんだな。このガイドでもいたのかな。かまったよ。見えてるだけだな、苦しいの。下にはいるか。サメインカフェです書き出しながらやる？今んとこ見えないやつはな。これがさっき上それを上浮いてきもって。海に前かがみになってきてるのか。ゴミ欲しい。入りゃいいけどさ。邪魔が入らんの。ラバ入らんだもん。固まった。あれですか。あ、うまいうまい。入らん。あ、出てた。ああ、大きいのドーンって出たな。
きに一旦転んでないのか。リアでしたけど、分かりますでも味かせ味。こんなもんか、ビーチは。まあ大したことないよ。高校はどこ行っちゃったよ。あれ、また東のまた東のですか。あ、でも、奥にいるか。温度でどんどん入らんかや。またさっきみたいにシートかき出しながらやるの前に。ほら。でもカゴよこせや。生入らんか。はい、これ。
ゴミあるかったこれ。
メだよ。胃かいたってもう今夜で死んじゃうで。そう手が欲しい何も入ってんでさ、せーのよいしょ。せーの。せーのよいしょ。せーの。せーの。見えた？なんだから一つ回ってただけで一つ回ってた戻ってた。おお、しスイッチ切ってあったぞ。落ちてゆっくり間がゆっくりだけど
あれだよな、やっぱ。いや、ちょっと見てる、5センチぐらい。タイがもったねえな。あ、死んでるだもんな、箱の時点で。今日はなんだ、ピザの方がないからさ。フォーク丸と京丸朝つくも味になったぐらいで、あとだったら。まだ上がらんら。よくもまあ赤いばっかりやがるなや。はい、よしとくか、これも。さあ帰るよ。